今日は圧力鍋で豚汁を作っていきます。まずは材料を切っていきます。具材はたくさん入っていた方が美味しいのでどんどん切っていきます。そしてザザッとどんどん圧力鍋に入れていく。最後にお肉を入れて本だしとお水を入れて圧力鍋で10分。お味噌を加えて完成です。